すごい光飛びしちゃってるけど、こんにちは、こんにちは。お久しぶり？違うか。こんにちは。確かに真顔でにっこり打ってたわ。初見になってる。携帯変えたの？こんにちは、こんにちは。そう、これが本当に年内ラストの配信。じゃあ10分になったら自己紹介します。それまで人待ち。いっぱい来てくれるかな。待って、いっぱい見てるかもしれない。いっぱい見てるかもしれない。どうしよう、喋らないかもしれない。何して待ってよ。初めてなんです、明日さん。1000人超えちゃった、どうしよう。どうしよう。こんにちは。こんにちは。こんにちはしか言えない。そう、 SK48 のね、10期生は初めてです。はい、こんにちは。おっと、早い。 STU さんとの企画以来ファンになりました。嬉しい、ありがとうございます。だるまの方、嬉しい、ありがとう。よかったね。 STU さんのファンの方にはですね、ちょっとお願いがありまして、ドライグっていうイベントを、ドライグっていうアプリで今 SK がイベントやってるので、明日からスタートするので、よかったらちょっと教えてほしいです。よかったら教えてほしいです、コツとか。1月から始めるので SKE は、よかったら教えてほしいです。なんかコツとか強くなる方法とか、あと他にもなんかドライグっていう、ドラゴンエッグか、ドラゴンエッグ、そう、ドラゴンエッグについてよかったら教えてください。なんか歴代では STU さんとラストアイドルさんがやってたって聞いたので、よかったらお力を貸してくださったら嬉しいです。今最近はなんかエールを送ったりとか、エール送ったりとかって何かな、なんかクエストみたいなの進めてる。嬉しい、もう1600人の方が入ってくれたみたい、ありがとう。なんかミキのことを知らない人も見てそうで、なんかドキドキする。こんにちは。あ、ひまわりだ。ミキひまわり好きなんですよ。8月生まれなので。そう、エールいっぱい返してる。また後で返すね。STU のみーちゃんとは連絡取った？そう、してないの。Twitter もインスタも何も持ってなかったから交換できなくて。そう、次また会った時にお話ししたい。確かにもうすぐ中野サンプラザの観客の数超えるわ。14時ぐらいまで配信します。あ、アマゾンギフトカード使った、あ、使ったわ。あ、待って、なんか台本あったわこれ。ちょっと待って、思い出した。ミキの今日の目標は台本通りに進めること。やっぱ初めてだから、やっぱ忠実に始めた方がいいかな。初見です。所属はどちらですか？書きますね。ちょっと書こう、ちゃんと書こう。SKE48、SKE48 10期研究生。入らない入らない。
術研究生。なんか絵文字つけたいな。何しよっかな。絵文字走ってるやつにしよう。あ、コメント長すぎますって言われちゃったダメだ。 SK48 伊藤美希ですでいっか。 SK48 伊藤美希です。 OK。 そう、これね台本があるのよ一応。かわいい、なんかいろんな人がいるからいろんなアバターってかわいい。そう、 SKE48 で栄の人です、お願いします花火いっぱい嬉しい。あ、1月15日から正規メンバーになります。この前昇格したので。あ、待って、10分過ぎたわ。よし、では忠実に台本通り進めていきたいと思う。台本っていう台本じゃないんだけどね、なんか流れ説明みたいなやつ。はい、まずはですね、あ、いきます、すごく台本通りにいきたいと思いますいいですか。あ、ぜひあのここにはないんですけど、自分の個人のあのショールームのアカウントもあるので、よかったらそちらもフォローしてくれたら嬉しいです。いきますよすごく台本通りにいきます、タイトルコールから。ちょ、初めてだから、初めてだからちょっと許してください。めちゃめちゃ忠実にいきます。 AKB48 のみょうにちよろしく、パチパチパチいい感じに盛り上がってくださいみょうにちよろしくお願いします。あ、パチパチ嬉しい、ありがとうございます。はい、皆さんこんばん、嘘、皆さんこんにちは、 SK48 塾研究生の伊藤美希です。1月15日からチーム K2 さんに昇格させていただきます。あ、いっぱいこんにちはとパチパチありがとうございます。ありがとう。手を叩く台本、いや一応手を叩くは書いてない、盛り上がるって書いてある。いや、盛り上がるって書いてあるね。盛り上がってください、よかったら。パチパチパチありがとうございます。あ、昇格おめでとうもありがとう。そう、15日から、あ、15日から、1月15日からチーム K2 に昇格して、そっからまたツイッターとかインスタとか開設されるので、それまでお楽しみに、また報告します。はい、番組説明しますこの番組は AKB48 グループのメンバーが月曜日から金曜日までリレー形式で個人配信を行います。毎回配信の最後でメンバー自らが次回担当してほしいメンバーに電話をして出演オファーをし、そこでトークテーマまで発表します。なので皆さんは誰かなって、誰に電話するかなって思いながら、考えながら見てくれたら嬉しいです。はい、ショールーム説明もします。アイテムを投げたりコメントを書き込むためには無料のアイテム登録が、あ、間違えた間違えた、無料のアカウント登録が必要なのでぜひ登録してください。はい、とっても忠実です。あ、今のところ石塚さんと西井さんの意見が多いですね。どうかな、どうかな。はい、無料の星ギフトはログインしたり各番組を一定時間視聴したりするともらうことができます。さらに画面左下にあるツイッターマークをクリックしてこの番組の宣伝をツイッター上に拡散すると番組中1回だけもらえちゃいます。そして拡散してゲットしてください。そう、明日じゃないんだよね配信だから、月曜日から金曜日だからとね、3日の月曜日、次の人です。それでは現在のユーザーランキングトップ5を確認しましょう。ランキング5位から1位を発表って書いてあるので、まあこれはいいでしょう、今日は読んじゃおう今日は読んじゃおう。
かわいいポンポンプリンだ。で本当はST48 さんのみーちゃんにね、みきはバトンパスをしたかったんだけど、連絡先を知らないということで、はい、もう今日は読んじゃうね。だから3日だけにさんちゃん、ああそういう考えもあるね、いいねそれいい。5位、デレレレレレレデン、ひろしさんお久しぶりです。お久しぶりの名前ありがとう。ただいま5位。4位、ジャガーさん、かわいい、なんか魚が乗ってるお茶碗に、こんばんは。3位、あこんばんじゃない、こんにちは。3位、たかひろさん、やっほーやっほー、ありがとう。2位、くろさん、じゃーん、やさうさ、そうこんばんはって言っちゃう、すぐ癖で。1位、あフグなんだ、かわいい、紫好きなんでよ、かわいいです。1位、ドアランさん、やっほー、ありがとう。はい、ここまでが5位ですね。ということで、前回の配信者、SK48 6期生チーム E さんの井田レオナさんが私によろしくをしてくれたんですが、ということですね。はいえ、このなんか台本通りはしたら時間通りに終わるんかな。昇格したらサイ変えます、変えない、ずっと紫一本っていくつもり。はい、前回の配信者についてトーク、関係性第一印象、思い出などだって。井田さん、でも井田さんから電話かかってきたけど、あ違うわ、井田さんが配信してたけど電話してきたのはね鎌田さんなんだよね。はいね、終わんなさそうだよねこのペース、ペース上げとこううーんと、じゃあ井田さんは何が一緒だったかな。あそう、井田さんは何が一緒だったかな。えでも最近 SK48 であのユニット曲特別公演っていうのをやってたんですけど、でそこに井田さんのグループに石津がいたし、あとまあ全部見たいから見てたんだけど、普通にめちゃめちゃ好きで、めちゃめちゃ好きでっていうかめちゃめちゃ感動しちゃって、ミキもなんかあの学校館にのめり込まれてちょっとね泣きそうになっちゃったんだよね。感動した、めちゃめちゃ。だからミキもあのグループだったら多分ね最後泣いてたと思う、桜の花びらのところで感動しちゃう、なんかあの感じ。あと井田さんのあの劇場公演がすごい好きで、めっちゃ見ちゃう、めっちゃ目に入るですそう、石津の副担。そう、あと私今身長165ぐらいあるんですけど、井田さんも身長高くて、そうやっぱ身長高い方すごいダイナミックだから、パフォーマンスですごい目に入るのね。だからミキもそれ真似したいなと思ってめっちゃ見てる、勉強してる。あ、キャッチフレーズやっとけばいいね。確かにキャッチフレーズしよう、キャッチフレーズ。はい、いきます。私が引いてって言ったらダメダメってバツを作っていただいて、押してって言ったら押すよって丸を作ってくださったら嬉しいです。お願いします。いきます、せーの。いいとみきみき、いいとみきみき、引いてダメダメ、押して押すよ、ありがとうございます。スポーツ基本何でもできます、ペンライトカラーは紫1本、19歳の伊藤美希です。こんにちは。はい、明日はじめましてなので優しくしてくださいお願いしますね。ここでなんか新しい方、新しい方っていうかいっぱいはじめましてできたらいいなって思ってます、お願いします。はい、あとナッキーさんは、ナッキーさんこそよ、
ナッキーさんこそユニット曲特別公演で一緒になって、あの私は素敵な私たちっていうグループだったんですけど、もうねラブなの素敵な私たちラブだから、そう 4位だったのがねすごい悔しくて悲しいんだけど、でもまあ本当に2021年の中でめちゃめちゃいい思い出になったので、それはそれでよかったかなって、またもう一回やりたいけど、すごい4位だったけど僕は一番好きね。そうミキも4位だったけど一番好き一番好き、勝手にまだ1位だと思ってる。そうまたあのメンバーでねやりたかったんだよね。ミキは愛のルールと万華鏡天使の尻尾かなユニットやったの。あとは彼女になれますかとかね、全体曲でバイクとサイドカーとかもやれてめっちゃ嬉しかった。最後の最後には僕たちは勝つんだ、この愛こそが正義になるだろうね。ユニットまたやりたいな。え、この明日でさカラオケ配信してる人とかいる歴代でなんか1曲ぐらい歌いたいなと思ったんだけど、せっかくやってる人いるのかな。もしやってる人いたらミキもやりたいなって思いつつ、あ、いる？あ、いるんだ。じゃあ1曲歌って終わろうかな今日。はい、OK。 井田さんから出されたトークテーマはね、そうこれはこの明日はその前の人にお題を託されたものを喋るっていうやつだから、トークテーマは研究生の思い出と昇格してからやりたいことです。研究生の思い出はやっぱり新公演、今年だったら新公演かな。え、でも2大トップはやっぱ年末公演と新公演、今年1年だったら新公演、年末の公演は去年かな、12月の20後半に7とか6とかかな、 6だったかな、6ぐらいにやったんだけど、あー新世代コンサートもあったわ。そうだそうじゃん、あれもめちゃめちゃ思い出すぎて、それも喋ろう。年末公演はねやっぱ研究生の公演でね、そうあそこからなんか10期生の中でめちゃめちゃ団結力みたいなのが生まれて、そうなんかチームみたいな感じになったんだよね。そっからもう10期生で一つのチームみたいな感じがして、めっちゃ練習してみんなでめっちゃ楽しかった。今までは研究生でアンダーとかも出れてなかったので、コロナ関係もあって、で初めて、え、青空もそうじゃん、青空もだ、そう初めて正規メンバーの公演のその曲をちょっとずつ3曲ずつやらせてもらって、 S3曲K2E3曲ずつでやらせてもらって、でそこで10期生のあの今10期生のツイッターのアカウントがあるんですけど全員で、それもそこで発表されたし、でそうその年末公演があっての私たち We Are Growing Up 公演なので、あの年末公演を見てあの大人の方たちがよしやっぱり10期生に新公演We Are Growing Up 公演を任そうって思ってくれたので、あの公演がきっかけなので、きっかけっていうか最終踏み切りなんていうの、最終決定枠だったので、そうめっちゃ嬉しかった。あの年末公演だからめちゃめちゃ大事で10期生にとって、そうめっちゃ楽しかった。もう一回やりたいんだよね個人的には。今の最終ベルじゃないわ、重ねた足跡公演、最終ベル、SK フェスティバルを全部10期生でやりたい。そう3曲ずつだったから今度は全部やりたいかな。で次がその年末終わって2月、ちょっと経ってからあの
We are growing up 公演。そう、ミクルもねできなかったんだよね。そうだからそれも含めねやりたい。そう、 We are growing up 公演が始まったんです。その年末公演があって、10期生初めての10期生でがあのオリジナルメンバーとなって、今まである曲の中で本当に SKE のファンの方とか AKB ファンの方がめちゃめちゃ好きであろう曲がいっぱい入ってる公演なので、皆さんぜひ今この明日見てる方、 We are growing up 公演来てほしいです。ぜひ、絶対に楽しいので、もう本当にみんながみんな好きっていう曲を結構詰め込んでるので絶対楽しいと思うので、ぜひ来てください。 We are growing up。 そう、 SKE のね中でもなんて言うんだろう、有名な恋を買ったら詩人になれなくてとか、ピノキオ軍とか、みんな大好きチャイムアラブソングもあるので、そう、ダウトも好きやんねみんなそう、なので今この配信見てる方、よかったら We are growing up 公演見に来てください。絶対楽しいので。そうで、初日はツイッターでトレンド入りしたのがめっちゃびっくりして、めっちゃ嬉しかった。最近ね、すねながら雨っていう曲があるんですけど、そう、すねながら雨で最近発覚した振りがあってサビなんだけど、そう、サビでごめんみんなこうやって教えてたけどこれに変更みたいななったので、またそれもいっぱい見てる方は探してみてください。今までとね本当に一瞬だけ違う振りがあるので、そこ探してみてほしい。この前発覚して先生がごめんって言って、これこうだからみたいな。そう、あと10期生の曲である渚のイメージっていう、ミヒたちが10期生が合格してから、あ、かのんちゃんから聞いたかのんちゃんじゃないわ、10期生がオーディションに合格してから、すぐいただいた曲があって、渚のイメージっていう曲があるので、皆さんぜひ、それは YouTube 載ってるので、渚のイメージは、渚のイメージを見てほしい。衣装もめっちゃ可愛いので、衣装もめっちゃ可愛いし、曲ももうみんな好きみたいな感じの王道で可愛い曲なので、ぜひ渚のイメージ見てください。で、まあ、We are growing up 公演はちょっと今ここに見てる方にはもう全員来てもらって、で、あれかな、青空片思い、 SK48 のセカンドシングルだよね、の青空片思いで、今回はリメイクをして2021バージョンってことでリメイクして、まあコロナ禍っていうのもあるので、本当だったら MV はそのファンの人がいる中で踊るっていう MV 撮影だったんだけど、ちょそれができないので、もうすごい現代ズームズームでファンの方に見てもらうみたいな感じ、一緒に楽しむっていう MV でした。で、同じ場所で踊って青空かと思う。で、衣装もオリジナルメンバーの方の衣装をまたそれもリメイクしてちょっと新しくした感じで来て、この前新世代コンサートで初めて披露させていただいて、フルで、でこのヘッドセットもつけて、めっちゃ嬉しかった。ファンの方にも現地でトーク会でいっぱい見たいって言ってくれてたから。そう、ドローン撮影、そうショートバージョンなんですけど、 YouTube に載ってるのは、そう、ミレちゃんとかさめっちゃ日焼けしてここ真っ赤っかになってた首のところ。でミキは日焼けしてもすぐ赤くならない、すぐ黒くなっちゃうから。そう、中野サンプラザではリカちゃんとその渚のイメージっていう10期生の曲があるんですけど、その渚のイメージっていう曲をリカちゃんがギター弾いてミキが歌うっていう、あ、リカちゃんも一緒に歌ってですね。
はい、あとそこで昇格発表がありました。あんなに、あ、5000人突破嬉しい、ありがとうはい、これ見てる人は全員 We are growing up 公演来てください、待ってますそう、あんなになんか踊らずに歌だけで勝負するっていうのが初めてだったからめちゃめちゃ緊張したし、もうどうしようと思ってめちゃめちゃ怖かったんだけど、なんとか終えれました。楽しかった、めっちゃ楽しかった。まだ全然正直すごい下手っぴだけど、なんかすごいやりきった顔してた終わった後終わった後めっちゃやりきった顔してたみたいな。そうね、 あとはカメコタイムもありました。いっぱいみんなが写真撮ってくれて嬉しかった。そう、歌ねすごい下手だったのにめっちゃ楽しそうにどうやってたわめっちゃ楽しそうに歌ってた。また上手くなって帰ってこれたらいいなって思いますかな。思い出は、あと昇格したから頑張りたいことは、まずはあの今の最終ベルが鳴る公演 K2 さんに昇格させていただくので、最終ベルが鳴る公演をとにかく頑張るそう、やっぱ公演ね大事だし大好きなので。あ、そうだ、今 AKB もファンの方も見てくれてるのかな、ネモハモルーマーを披露しました。私はなんかダンス対決があって、ウザとネモハモルーマーで対決みたいな感じでネモハモルーマーやりましたルーマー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 、そうやった。うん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 、夜明けまで見つめ合えば信じられるかな。そう、ネモハモルーマーやりました。なんだっけ、あ、チョッティみたいな、あ、チョッティみたいな、なんだっけ、足ルップウェイ、違うな、なんだっけ、足、あ、チョッティみたいな、なんだっけ、なんだっけ、なんだっけ、あ、チョッティみたいななんだっけ、足、足のダンスの名前、ウィッチウェイ、ウィッチウェイだっけ、ウィッチウェイ習得しました。できてるか分かんないけど、ウィッチウェイ、ウィッチウェイをしました。そう、ロックダンス、ウィッチウェイ、ロックダンスね初めてだったからちょっと分からないままだったけど、自分なりに練習してやりました。そう、ウィッチウェイみたいな感じ、ロックダンスした。ネモハモルーマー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 、めっちゃルーマーしました。ルーマーしすぎて無限の体力つきましたね。いつかまたね、ちょっと一回きりじゃねさすがに寂しいので、もう一回やりたい、ネモハモルーマー。いつかまたインスタとかでねリールができたら、もしかしたらあげるかもしれない。いや本当にネモハモルーマやるって聞いた時はもうシンプル無理と思った無理でしょあれと思ったけど、めちゃめちゃ練習して、もうミキ外されると思って初日行ったもん。ミキは絶対、あ、伊藤さん、あのネモハモ外れてくださいって言われる覚悟でもう練、あの振り入れに行った。そう、そう、ミオちゃんとねミレちゃんとルーマしたい。またルーマーで散歩してる人見たらめっちゃ見ちゃうな、拡散しちゃう、もう写真撮ってはい、じゃあ昇格してから頑張りたいことは、まあ公演ですね、公演、劇場公演で、もうちょっとしたら個人のアカウント、インスタとツイッターが開設されるので、それも頑張る、 SNS 大好きだから頑張る。みんなもよかったら開設したらフォローしてね。そう、なんかねあれとかやりたい、インスタでさ質問箱とかあるじゃん、あれで返してみたい。そう、早くツイッターでおはようとかおやすみとか言いたいもん。
確かに誤字脱字多そう。あとね、まあ、活動の幅も広げたいっていうことで、あの私はスポーツが得意なので、そのスポーツを生かしたなんかお仕事ができたらいいなって思います。一応ミキの人生の流れ的には、まあ、まず生まれて幼稚園ぐらいでエレクトーンを始めたの。でもエレクトーン始めたんだけど、お姉ちゃんがやってたからエレクトーンを始めたんだけど、全然あ野球好きだよ、好きだけど、好き、あの自分やってって言われたらちょっと困っちゃうけど、あのね野球はちょっと苦手だったな。ミキ基本できる、だからスポーツできるじゃなくて基本できる。でもスポーツ観戦好きだから何でも好き。ボーリングね、なんかね、なんて言われたかな、踊ってるって言われるんだよね。なんか普通にこうやって投げるんだけど、その後ねトットットってステップ踏んで、なんかね踊ってるって言われる。で生まれてからエレクトーン始めたんだけど、なんかそういう音楽的センスがないみたいで、あの全然弾けなくてやめて、で次は水泳に行って、水泳は何年もやってた、小学校ずっとかな、中学生も多分ちょっとかじってたかも。で 4A 法全部できる。水泳はね最近やりたくなる、すごい。バタフライはでも 25m でしんどいで水泳やってて、でも部活が忙しくなったから、バスケットボール部バスケットボール部に入って、そうバスケは小中高と6年間やってました。小学校は、まあ、こう見えてあのキャプテンやってて4番背負ってたそう今じゃキャプテンとか絶対できないけど、小学校の時は多分しっかりしてたのかもしれない、もしかしたら。そうバスケで小学校の時はねガードやってた。でみんなやりがちだよね水泳。そうで中学校は身長が高くなって、もう全部やれって言われて、ガードもフォワードもセンターも全部やってたけど、センターは当たりが弱かったのであんま やらなかったちょっと拒否ってた、痛いの嫌だって言ってそうだからフォワードが好きだった中学校は。でフォワードばっかやってた。で1対1を鍛えようみたいな感じで、もうバスケもう小中やったから新しいこと始めようってなって、高校では陸上始めました。 50m 走はね 7.5 秒ぐらい、今は分かんないけど 7.5 秒。で陸上は 400m と 800m で中距離やってました。でたまにマイル 400m×4 のマイルリレー走ったりとか、あと長距離のメンバーが足りなかったので走ってと言われたからいいよって言って長距離とかもやってた。で最高そのなんか記録取る系は3キロを走ってた。で運動会やりたい、いつかかな。そうスポーツめっちゃ好きです。なのでよかったらスポーツ話しましょう、スポーツ好きな方は。そう最近ランニングもできてないからね、ランニングしたいし、で運動会やりたい。あ私も400やってた、一緒じゃん、一緒一緒。よしじゃあもう40分なので電話したいと思います急。そうあと得意なのはね反復横跳び、反復横跳びだよね、そう反復横跳びが得意です。はい今聞きました、いいですかって展開早いよ、ついてきてねみんな。オッケーって来ました、
さあ誰でしょうか。いきますよ。誰かな。いくよ。誰かな、誰かな。もしもーし。あ、おはよう。なんだっけ、スピーカーにしてもいい？いきまーす。はい。こんにちは。はい、危な。アイコン見せるとこだった。危な。はい、皆さん誰でしょう。わかるかな。自己紹介お願いします。あ、もう名前言っちゃっていいですか？うん、いいよ。SK48 10期生の澤田香音です。みんな聞こえるかな？さんちゃんです。さんちゃんです。さんちゃんです。そう、ちょうどね、1月3日だからさんちゃんっていうねコメントもあったの。ね、見てたよ配信。あ、見てたの？恥ずかしい。うん、恥ずかしい。うん、あ、みんなさんちゃんって言ってる。そうです、さんちゃんです。さんちゃんです。1月3日はさんちゃんにバトンパスをします。はい、嬉しい、ありがとう。10期生はね、2人目だね。ね、意外とまだまだやってなかったね。そう、そうなのよ。ということで、じゃあ1月3日、はい、さんちゃんお願いしてもいいですか？いいと思う。いいと思う。ありがとう。じゃあお願いします。お願いします。ではありがとう。ありがとう。じゃあまたね、公園で会おう。4日か。あ、そうだね、4日も、うん、4日も頑張ろうね、公園。皆さんもぜひ。あ、待って待って待って、ミキ、トークテーマお願いしてないわ。あ、トークテーマ、トークテーマはですね、はい、あのやっぱ10期生がまだあんまりその明日回してないから、うんうん、ちょっと10期生の軽く全員の紹介みたいな、はい、してくれたら嬉しいなと思います。良きですね。はい、お願いします。わかりました、了解です。はい、じゃあかのんちゃんでした。バイバイ。ありがとう。バイバイ。イエーイ、終わりました。そう、10期生の紹介を託しました。そう、まだね、知らない方がいっぱいいると思うので、10期生宣伝ということで10期紹介を託しました。そう、いいね、1月3日にさんちゃんっていいね、いいパスだった。オッケー。紹介には適任かな。確かにすごく忠実に紹介してくれそう。ナイスパスでしょ。よし、じゃあ一曲歌って終わろうかなって思います。綺麗な方ですね。だってお散歩中、お散歩中なの、いいな、ワンちゃん。よし、歌います。イエーイ。いいね、10期の取扱説明書とかいいね、作ってほしい。ね、10期のメンバーモノマネできるの、さんちゃん。初耳、やられたことないけど、ミキ。何歌おう。 AKB さんの曲がいいかな。どうしよう、何かあのリクエストがあったら AKB さんの曲で歌います。何しよっかな。赤いピンヒ、何がいいんだろう。年末だもんね、年末っぽい曲とかあるんかな。
最近はね、だらしない愛し方がめっちゃ好きで聞いてます。歌えないけど歌えないけどめっちゃ聞いてます。なんか YouTube のおすすめで流れてきてめっちゃ好きなんだよね。これにしようこれにしようっと。画面が変なふうになっちゃった。はじめまして、 SKE48 の伊藤美希です。にっこりにっこり OK。 じゃあこの曲にします。もうこれはもう SKE のファンの方も AKB のファンの方も絶対好きな曲で、ミキも好きな曲、いきまーす。テモデモの涙です。閉じた「それが私の初恋」「待ち伏せした二つ目の路地」「声もかけられないまま」「下を向いたら紫陽花も泣いていた」「こんなに会いたくてもこんなに好きでも目の前を通り過ぎ」振り向いてさえもくれない、傘さしてるのに頬が濡れるのはどうにもできない、でもでもの涙。一人きりで歩き出した切なさが残る道、心の中迷い込んだ誰も知らない愛しさ。雨が好きなこの紫陽花は晴れた日には目を閉じて、遠い雨雲思ってるのでしょうか。どんなに悲しくてもどんなにダメでも女の子のままいさせて、あなたと出会えた記憶の足跡は忘れ、いつの日か思い出すでしょ。私の願いが叶わなくなって輝き続ける、でもでもの恋よ。こんなに会いたくてもこんなに好きでも目の前
あとはなんかあれだね、可愛い系の曲歌って締めたいな。何かあるかな、なんか可愛い系の歌を曲って曲って歌って終わろうと思います。どうしようかな、なんか明るい系可愛い系の曲。どうしようかな、迷っちゃうな。あ、法定速度と優越感もめっちゃ好き、めっちゃ好きだけど聴いてるだけで歌えないかもしれないから、ちょっと今日はパス。あとはね、何がいいかな、あ、マンモス咲いてる、 We are マンモス。あ、虫のバラードもめっちゃ好き、でも声質がね合わないんだよね。あ、呼び捨てファンタジーも可愛いよね。あ、ラブ修行めっちゃ好き。何しよっかな、迷っちゃうな。あ、ロマンスかくれんぼは確かマキコさんが歌っててめっちゃ好きなんだよね。え、久しぶりにこれ歌っていいですか、めっちゃ久しぶりこれ。遠距離ポスターも買うよね、お姉ちゃん好きなんだよね。あ、夜風の仕業もいつかね歌えるようになりたい。鈴懸なんちゃら、じゃあラストはこれにします。わがままコレクション、
はないから、失いたくないから、きっと張ってるそのロープで愛とわがまま繋ぎ結ぶ。ありがとうございます。優しい、みんな久しぶりに歌ったけど可愛いね、この曲めっちゃ好き。小学生の時にねめっちゃ聴いてた。意外と時間配分いい感じだったはい、年末に2曲も歌えて楽しかったです。じゃあ最後にランキングパララーって名前ちょっとでもどうしよう、いつも通り読もう。13位こえさんありがとう。12位こえさんありがとう。11位きゅういさんありがとう。10位あおさんありがとう。7位違うね、お変わっちゃった変わっちゃった変わっちゃった変わっ13位こえさんありがとう。12位きゅういさんありがとう。11位こえさんありがとう。10位はおさんありがとう。9位ようさんありがとう。8位ようさんありがとう。7位ついさんありがとう。6位かずみそさんありそうありそうありがとう。5位きゃみんさんありがとう。4位たゆさんありがとう。3位のさんありがとう。2位やずげさんありがとう。1位こさんありがとう。ありがとうございました。初めての明日ドキドキでしたが無事終われそうで安心です。皆さん良いお年を。よかったら今の歌聞いていいなと思った方とか、ダンスも見たいなって思った方とか、よかったら SK48 10期生の We are growing up 公演に足を運んでください。まだちょっとよくわかんないよって方は AKB あ、違う SK48 10期研究生の公式アカウントもあるので Twitter よかったらそれをチェックしてみてください。良いお年を。ありがとうございました。1月15日からはチーム K2 さんに昇格して、ツイッターとインスタのアカウントができるので、よかったらそれもお楽しみに。バイバーイ。あ、スクショタイムしとこう。2 0 2 1。ありがとうございました。バイバーイ。良いお年を。2022年もいっぱい会おうね。明日ありがとうございました。またね。良いお年を。
良いお年を。ありがとね。また来年。良いお年を。バイバイ。バイバイ。